ドン。いって。あ。ごめんなさい。謎の女。あ、君はよくぶつかるよね。よくぶつかるんか。それじゃ。おいおい、これ気があるんじゃないか。偶然ね。謎の女、俺に気があるな、これな。6月。今日は日曜日だ。そして、あ、お、やっぱこの子や。あ、あれ、君は学校で会うよね。気のせいだよ。いや、絶対会うやんか。気のせいなわけないやろ。そうそれじゃあ。行っちゃった。いつもぶつかってくるあの女、娘だよな。あの子だよな。あれ、留守電が入ってるな。聞いてみよう。館林です。館林です。だから、誰なんだよ。おいおい、大丈夫か？なんやねん、この怖い電話は。あれ、君は学校で会うよね。そうかな、気のせいだよ。いや、会うって、会うどころかお前クイズのパートナーになっとんかな。そうそれじゃあ。ちゃうやんか、気のせいちゃうって。いて。あ、ごめんなさい。あ、ごめんなさい。いや、いいよ。ごめんなさい、それじゃあ。いえいえ、いや、これ答えれんやろ。いて。あ、ごめんなさい。これあれやんな、今のさ上がり具合考えたらさ、それじゃ爆弾さえ回避してればこれ最終的に付き合えるんちゃうか。さて、そろそろ帰るか。いて。あ、ごめんなさい。はい。え、あ、当たり屋か。びっくりしたでしょ。お、やった、対等に喋ってくれてる。びっくりしたよ。嬉しい。まさかこんなところでぶつかってくるとは思わなかったぜ。理科室。授業が終わった。教室に戻ろう。はい、忘れ物。お、え、あ、俺のノートだ。理科室に置きっぱなしだったよ。やった、理科室に置きっぱなしのノートを届けてくれた。あ、そうか、ありがとう。それじゃ。ところで今の誰？なんで分かってないねん。こっちに問題があるやろ。あら、あれ、君は学校で会うよね。そうかな、気のせいだよ。気のせいちゃうて、会うて。そうそれじゃ。それじゃ、行っちゃった。いつもぶつかってくるあの子だよな。なんでお互い認識してないの。3月。怖いんやけど。どっちも怖いわ。留守電が入ってるな。聞いてみよう。絶対でもいけるで。まだまだいける。はい。これで何度目だろう。私ね、ホワイトデーのお返しはクッキーがいいな。もう怖い。もう、身に覚えない女から館林ですっつってホワイトデーのお返しを求められてる。難問すぎる。ドン。いて。あ、ごめんなさい。もうええって、ほんで。ね、これあれやろ。記憶喪失のくだりがあんねやろ。今日は日曜日だ。そして、お！あ、あれ、君は学校で会うよね。そうかな、気のせいだよ。気のせいちゃうって。絶対会うねんって。だって あんな間近でクイズ出し合っててんから。いつもぶつかってくるあの子だよな。絶対出会うねんって。6月。せめて全部クイズ入ってろよ。そこは。で、館林ちゃんから電話来るし。明日の練習試合、応援に行くね。怖いって。館林とかいう謎の女の子から電話かかってきてる。誰かと勘違いしてる。あ、そうかな、気のせいだよ。気のせいちゃうて。それじゃ学校で会うて。いや、いいよ。本当にごめんなさい。それじゃ。相変わらず変な髪型。ドン。いて。あ、ごめんなさい。覚えてくれ、名前を。よく聞き、お、ちょっと進展してる。偶然ね。いて。あ、ごめんなさい。ごめんなさい。本当にごめんなさい。それじゃ。はい。かわいい。この子だっけやわ。あ、メリークリスマス。今のどこかで見たよな。だから、
見たことあるって。怖いってほんま。俺怖いって。どん、いて、あ、ごめんなさい。あれ、あ、君はよくぶつかるよね。偶然だね。それじゃあ、お互いがついに認識し合っている。俺はいける。あれ、留守電が入ってるな。聞いてみよう。もしもし、館林です。館林やめてください。またか。今ね、バレンタインのチョコを作ってるんだ。怖いって、館林ちゃん。この子誰なん？手作りチョコか、いいな。この子誰なん？この言いようのない寂しさなんだ。雪の下で女の子に告白されると。お、雪をうるさいぞ、頭の中で。うるさいぞ、雪を。伝説か。別に告白されることが全てだとは思わないけど、俺の高校生活、本当にこれでよかったのかな。あの子、もうぶつかってこないだろうな。結局名前も教えてもらえなかったな。もっと科学に詳しくなれば違った結果になったのかもしれないな。俺、3年間何をやってたんだろう。F!